ていうことで炊飯器で作れる。まもなく、まもなく。あ、モンクス TV。 はい、モンクスです。もうすぐバレンタインっていうことで、ガイにチョコレートケーキをプレゼントしたいなと思っていて、デリッシュキッチンちょっと出したアプリがあるんですけど、それを使って、やっていきたいなと。で、今回ちょっとビッグが残念ながら一応やって一人なんです。一人だけど頑張っていきたいと思います。というわけで行ってみましょう。モンクス TV。 今回はこのデリッシュキッチンっていうののアプリを使っていくんですけど、デリッシュキッチンってこんな感じで全部動画で見えるようになっています。で、一応動画のこう下にスライドするとレシピとかも材料も全部見れるようになっています。で、今日はケーキ作るんですけど、ケーキ炊飯器で作れるっていうのがあったから、炊飯器で簡単に作れるって言ってやってみたいと思います。炊飯器で簡単に作れる、果たして本当に簡単にできるだろうか。モンクス TV。 そしたら実際に作っていきます。まずバターから。はい、レンジでできたよ。卵を分けて、それぞれボウルに入れたら、卵に砂糖 80g を加えて、泡立て器で混ぜます。80g、 卵黄に砂糖 80g、 泡立て器でかき混ぜます。これ中入れてかき混ぜるのかな。バターを入れます。バターを入れます。モンクス TV。 溶けていくとココア、できた。牛乳で混ぜるところから。はい、一緒に入れ、牛乳を加えます。あ、でもなんかチョコケーキのベースに行きたい。すごいね。金ちゃんはバレンタインもらったことある？バレンタインですか、うん、ないですね。私もらっちゃう。私もらっちゃうから。モンクス TV。砂糖を2回に分けて入れてくださいって書いてある。砂糖を入れるって書いてあって、少し少なかった。 80g じゃん。こんぐらい？お、すごい。モンクス TV。 じゃあ4に5を混ぜて、泡を潰さないようにさっくりと。よし、以上。これでさっくり混ぜたら終わりです。そしたら炊飯器登場。そしたら炊飯器にもうバター塗って、トミカが塗ってくれたのでこのまま流し込んでいきます。じゃあ、いくよ。炊飯器に動きが。8分後炊き上がり。まもなく、まもなく炊き上がり。モンクス TV。 怖いんだけど。おえ、わ、ちょっとまだじゃない。あ、すごいいい匂い。あ、でもさ、ゆるゆる。あ、全然まだじゃないですか。ゆる。炊飯器との相性が悪かったのか、一度の炊飯では十分に加熱されませんでした。その後、起死回生をかけて通常炊飯でもう一度炊いてみたものの、結局焼けきれず時間切れに。料理教室の先生にアドバイスをもらい、とりあえずなんとか持ち帰ることにしました。だから絶対焼きは甘いんだよ。だからやっぱりこういうやつだとサンド焼きしなきゃいけないんだよ。ほら、ありがとうございます。モンクス TV。 というわけで、ウィッグが復活しました。今回ちょっとやった、レシピなんですけど、ちゃんと下調べをしてなかったから、あの炊飯器でケーキを作るっていうのがどんなことかがわからない状態で始めたらちょっと失敗をしてしまって、まあでもあのなんとかケーキは無事完成しました。ちょっと見た目が悪かったんだけど、まずちょっとウィークにも見てもらったけど、ちょっとあのそう悲惨な状態だったんですが、救出したのが一つプレゼントです。というわけで
というわけで、まあ、あのレシピサイトってたくさん今出てるんですけど、やっぱりこうお菓子を作る技術とか、まあ、どういうふうに手順で作るのかとか、どういうふうにやったらできるのかはある程度知ってないとね、こうミスしてしまうので、あの気をつけなきゃなと思いました。なので情報は、まあ、なるべくいろいろ調べてから、一つのレシピをやってみるといいのかなと思います。というわけで、まあ、簡単なレシピほど気をつけてくださいというわけで、今週もいかがだったでしょうか。また私たち、9のクリスピーに29日19日などで、YouTube を公開しています。デジタルのことだったり、アプリのことだったり、いろんなことを検証しつつご紹介しますので、またよかったらぜひ高評価とチャンネル登録をお願いいたします。はい、というわけでまた、次回も見てください。じゃあねー、バイバーイ、よろしくねー。どうなってる、こう感じよく見えない。え、あれ、めっちゃ美味しそう。あ、え、ほらほら、すごいしっとりしてる。あれ、いい匂い、重い重たい、羊羹みたい。あれ、普通に美味しいですよ。大丈夫、うん、超美味しい。やったー、よかったー。